コイントス切断中いったー素晴らしい。どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。遊戯王マスターデュエル速報のお時間でございます。コイントス切断についに対策がなされましたということで、いや素晴らしい。あの対策されねえんじゃねえかと思ってたんで、俺ぶっちゃけ対策がされるということが決定しました。これコイントス切断って何かっていうと、対戦時コイントスで先攻後攻の、決定権を取れなかった時に、通信切断をすることによって対戦で敗北とならないようにするプレイを行うユーザーがいたと。要するにその、まあ、後攻と、まあ、先攻取りたいけど、その後攻取られてしまった、あ、じゃあ切断するわっていう、あのクソみたいなね、クソみたいなプレイングをね、する、まあ、要するに、まあ、先攻後攻のテキストを書き換えるというね、そういう輩がいたわけですよ。これがですね、いなくなると、これからは対策が、運営がしっかりとやっていただけるというお知らせが来ました。いや俺やってくれねえと思ってたの、これ。なんなら、まあ、コナミだからやってくれないと思ってたんですよ。でもね、やってくれるらしい。神かまあちょっと対策はね、若干遅かったと言わざるを得ないですけれども、正直、まあもうずっと前から言われてたから、もう1ヶ月ぐらい前からもうバンバンみんな言ってたから、まあちょっと正直遅かったとは言わざるを得ないけれども、ただ、やってくれたというね、まあこの事実、あの対策をしてくれたという事実に対して、私は感謝を述べたい。本当にありがとうございます。こういったプレイヤーの対策として、コイントス時に通信切断が発生した場合、切断した側の敗北となる機能回収を行いましたと。本機能実装までお時間をいただいたことを誠に申し訳ありませんというね、文言まで付け加えられているわけですよ。いやー、コナミさん、見直しました。いや、正直ね、あの5年間ぐらい僕、デュエルリンクスっていうクソゲーをね、で育てられてきましたんで、まあ、こういうね、不具合とか、まあ、ユーザーの意見っていうのは、あんまり答えてくんねえっていうのがコナミだと思ってたんですよ。まあ、今回もどうせ答えてくんねえんだろうなと、高をくくっていたところ、なんとですね、まあ、結構、割とすぐ、コナミにしては、割とすぐにね、あの対応していただけたということで、いや、本当にありがたい。いや、本当にありがたい。今後もより皆様に楽しんでいただけるように、皆様からいただいたご意見を参考に機能の実装バランス調整を行ってまいりますと。まああなた方の意見はしっかり聞いてますよということですよ、運営は。いや素晴らしい、マスターデュエル。俺マスターデュエル運営はね、ちゃんとね、ちゃんとしてるね。うん、まあ月並みだけどちゃんとしてる。うん、でコイント筋に通信切断が発生したユーザーには、ゲームの再起動を促すウィンドウが表示されるらしい。でウィンドウが表示された場合はゲームを再起動してくれという感じですね。で、あのね、まれにね、不具合があるらしくて、もう一方のユーザーにも、なんか同じ、そのウィンドウが表示されちゃうことがあるんだけど、これは不具合だから、現在調査中でございますということで、お客様にはご迷惑をおかけして申し訳ございませんっていうね、ことが書いてあります。いや、素晴らしいじゃないですか。まあ、対応してくれたっていうことでね、まあ、称賛ですよ、もう。拍手を、本当に送らせていただきたい。いや、本当にありがとう。で、まあ、欲を言うとするならば、運営さん、あとはちょっと没頭ね没頭なんとかしていただくことと、あとなんかそのカジュアル対戦機能みたいなやつをその実装していただけると、我々としては何も言うことないかなと思うんで、ぜひですね、まあその辺のちょっと会議なんかで議題に挙げていただいて、ぜひね前向きに検討をお願いできればというふうに思っております。以上です。コナミサンキュー。ではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね。